ふんどしの大きなポイントは2つあって、1つは、ゴムでこう締め付けないってことですね。でゴムで締め付けちゃうとこう細かい血管とかですねリンパの流れが、どうしても滞ってしまいますんで、ふんどしでまあゴムで締め付けないことで、まあ、リラックスできるっていう効果があります。で2つ目は、まあ、やっぱりこう日本人、独特の文化だと思うんですがこうお腹の前でこう蝶々結びで、まあ、紐を締めるっていうこと自体に、まあ、この行為自体に何かこう特別な意味があるというか気持ちがこうシャキッとするような、効果があります。はい、ふんどしは、日本独自の文化ですのでぜひ日本に来られた時には、まあ、1枚だけで構いませんのでぜひお土産で買っていってください。